こうして魔人ブーのご機嫌を取りつつ、命を狙っては失敗を繰り返す魔人ブーとミスター・サタンとの奇妙な生活が始まった。それから数日後。お帰りなさいませ。まだ食事を作っている途中でして。どうしたんですか、その犬。こいつビビらない、逃げないのだ。なんでか聞いても言葉がわからない。お前わかるか？ああ、言葉はわかりませんけど、そいつ足を怪我してるみたいじゃないですか。それで逃げないんですよ。なんだそうか。怪我を治してやるからビビって逃げろ。あ、それ逃げろ。なんだこいつ、逃げない。怪我治ったのに。そいつ喜んでるんですよ、助けてもらったから。ブーさん気に入られちゃったんですよ。こいつ好きなのか、俺のこと。そうですよ、好き好き。お前と一緒だ。お前も俺が好き。ええ、そうです。ちょっと嬉しい。嬉しそうだな、こいつ。魔人ブー様、一つお聞きしてもいいですか？なんで人間を殺したり家を壊したりするんですか？そうやって遊ぶって言ってた。ビビディもバビディも。誰でしたっけ、それ。俺を作った嫌なやつたち。そんな嫌なやつの言ったことを聞いちゃいけませんよ。ダメですよ、やっぱし殺したり壊したりしちゃ。お前はやっちゃいけないと思うか？まあ。じゃあやめた。もう誰も殺さないの？どこも壊さない？やったぞ。やっぱり俺は英雄だ。ここは坊ちゃん、この辺りですよ。魔人ブーの家が。なんだ、びくついているのか。どうってことないって言ってるだろう。第一、強盗に殺人に散々暴れ回ってきた後だろうが。それはそうですが、相手は魔人ですし。いいか、世界中の人間がブーに殺されてるんだ。俺たちがやった殺しもブーがやったと思うさ。とっとと行くぞ。なんでヒーローのミスター・サタンが魔人ブーと一緒にいるんですかね。そんなの知ったことか。まとめてぶっ殺してやるさ。俺たちが新しいヒーローだぜ。サタン。くそ、ブーは外したか。信じられん。
助かった。サンキュー。ギギギえ、どうかしたんですか？ギ逃げろ。犬と遠くに死ぬぞ。え、死ぬ？どういうことですか？早くしろ。はい。なんなんだ。魔人ブーの強い怒りによって内に持っていた邪悪な部分が大きく膨れ上がり、もう一人の魔人ブーとなって飛び出した。つまり純粋悪の魔人ブーと無邪気な魔人ブーに分かれてしまったのである。元祖魔人ブーに勝ち目はなかった。分離した時、力の大半を悪の方に持っていかれたからである。チョコにしてやる。また変なのになった。どうなってるんだ。あれ？さたブー。あいつまだ覚えて。フュージョンの修行が大詰めとなった中、ピッコロとデンでは魔人ブーたちのこれまでのやり取りを見守っていた。なんてことだ。おい、どうしたんだピッコロ。気づかんか、魔人ブーの木の変化に。奴は変化してしまったぞ。バカな地球人のせいで純粋な悪となり、体もより戦闘向きなものとなって。しまった。今度の魔人ブーは俺たちの木を見つけられるぞ。出せ。え？出せ。出せ？一体何を出せというのだ。俺と戦うやつ出せ。戦うと約束したぞ。ここにいるはずだ。大きなパワーここにあること分かった。確かにここにいる。だが今は眠っているんだ。お前との戦いに備えたな。起こせ。俺待つの嫌い。くそ、やむをえん。ドラゴンボールで必ず生き返らせる。残った人間たちを。すまんが時間稼ぎをさせてくれ。そうだ、
お前は地球人を皆殺しにするって言ってたじゃないか。まだ地球上には随分生き残っているぞ。戦うのはその後でもいいじゃないか。地球人みんな殺した。 Jo, wir hatten ein paar Sekunden Zeit gebracht. さあ戦うぞ。戦うやつ出せ。わかった。だが今その選手は寝ている。戦いの準備をする時間だけくれ。嫌だ。ミスター・サタンの子供も待ってほしいと言っているぞ。本当だ。サタンと匂い似ている。よし、待ってやる。でもちょっとだけだ。トランクスとゴテンを叩き起こして精神と時の部屋へ連れて行け。わずかな時間でもあそこなら数日分は修行できる。ああ。Jo, besser als nix, oder? ゴテンたちが修行するためわずかな時間を何とか稼いでいたが、やむなくピッコロはゴテンたちが密かに修行をしている精神と時の部屋にブーを。ここだ。だらだら歩きやがって。なんとか時間を稼いだが、外の1分が中では6時間になる。1週間は修行できたはずだ。頼むぞ。じゃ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 ーん、待っていたぜ魔人ブー。ん？あれか。そうだ。頼む。奇跡を起こってくれ。行くぞ。オッケー。ビュージャンプ。はあ。ん？パンパラパーン。ゴテンクスだ。行くぜ。スーパーサイヤ人。おお、フュージョンの後でもスーパーサイヤ人になれるのか。Ja, wie du siehst, Piccolo, ist das kein Problem. Und nun, let's fight! もう俺攻撃していいか。 Der ganz böse Bastard. Der ist ein Super Kamehameha. Ja, nicht schlecht, Bu, wa?
Hä? Wo ist er? Wir machen Buhu platt. やっぱり損した。お前強くない。 Was? 俺がマジになったらどういうことになるか見せてやるぜ。 Aua! Au, tut doch weh! Beenden wir es, Freunde! あっけなかったな。 Stirb, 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 stirb! Das ist die Power von Gotenks! おい、大丈夫なのか？それとも他にも大技が？クックックあるんだよな、とっておきが。でもちょっとピッコロさんをビビらせちゃおうかな。その方が盛り上がるし。ダメだー。もう大技を出せるようなパワーが残ってないよ。おしまいだー。この世の終わりだよ。貴様もこれまでだ、魔人ブー。貴様や我々のいた世界とこの世界とのたった一つの出入り口を破壊した。もう一生ここから抜け出ることは不可能だぞ。さあ、俺たちを殺し永遠にここで孤独に暮らすがいい。この何もない世界でな。俺の好きなお菓子はここにはない。もうなんで黙ってそういうことすんの。とっておきのすっごい技があったのに。お前もう限界だっていうようなことを言ってたじゃないか。あれは軽いジョークさ。かわいい嘘ってやつだよ。アホか。こんな時に何が可愛い嘘だ。あの家元に戻してよ。バカバカバカ。二度と戻せるか。バカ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 。そんなの嫌だ。あれ、ピッコロさん、あれは。そんな信じられん。とてつもない木の力で次元に穴を開けやがった。しまった。消えた。何の音だったんだろう今のは。ラッキー。魔人ブー。ちょっと腹減ってきたからちょうどいい。何にしようかな。チョコに決めた。Das war ein Schuss in den Ofen.ダメだ。針の先ほどの穴も開かない。しょうがねえな。あれ使うか。なんだというのだ。ひなんだと思う。じゃじゃーん。
どうなっているんだ。どうなってるったって知らないよ。でもめちゃくちゃ強いんだぜ。なんて喋ってる場合じゃないんだよな。やったー。ほら早くしないと穴が閉じちゃうよ。ほらほらほら魔人ブー、俺たちも出てきてやったぜ。あれ、お前ちょっと変わったか？バカ、ちょっとどころの騒ぎじゃないぜ。すっごいすっごいすっごい強くなってしまったのだ。貴様、ここにいた連中をどうした？へへ、ここだ。食べちまったのか？チョコにしてな。完全に怒った。とどめを刺してやるぜ。よくはみんなを食べやがったな。 Auch wenn die Musik jetzt gerade voll episch wird, Freunde, ich glaube trotzdem, es ist besser, dass wir den Kampf und die nächste epische Szene, ihr wisst alle, was nachher kommt, in den nächsten Part verlagern. Freunde, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Dragon Ball Z Gotenks. Und natürlich Ultimate. Ihr wisst, wen ich meine. Bis dahin, bye bye.